雷調査隊始まるよイエーイ。雷調査隊始まりました。今日も、はい、この番組は東京の人、食、歴史、文化を紹介する番組です。ユーストリームを使いまして全世界にお届けいたします。生放送の参加型番組です。やった。はい、この番組1時間生放送でお送りさせていただいております。チャット、ツイッターでの参加どしどしお待ちしておりますので、ちゃんとさ、また言っちゃった、ちゃんと参加ユーストリームさんを登録していただきます。すぐにご参加いただけますので、ぜひとも1時間我々に絡んでください。よろしくお願いします。はい、決まりましたよ。今日はね、僕はもう T シャツでね、もうね、すごい元気ですよ。こんな寒いのにね、俺も T シャツですよ。外でも T シャツだったからな。そう、外でも T シャツでした。もう気合は全然、入り方が全然違うですからね。どうした？寒いしてたけど。そうでしょ。寒いけどね。寒いけどね。はい。まあ今日、花が金曜日っていうことでね。はい。花金ですよ。はい。いかがですか、あなたたち。元気してんの？元気してますよ。します？大丈夫です。大丈夫ですか？なんか、しんちゃんは最近なんかちょっと温泉に行ってね、癒されたみたいでね。そう。今日帰ってきたばっか。ですよね。そうなんです。おはようございます。はい。まあ、その紹介はね、また後ほど聞きたいと思いますけども。はい。早速自己紹介いきましょう。はい。はい。皆様、こんばんは。こんばんは。私はこの雷調査隊の隊長を務めさせていただいております。くまちゃんこと、くまちゃんこと、くまちゃんこと、熊川雄大です。皆様よろしくお願いします。やった。ありがとうございます。久しぶり。帽子。そうですね。はい、もう帽子復活しました。そうそう、気合いの見方が違うんでね。T シャツなんでね。T シャツなんで帽子も変わりますよ。何キャラ今日は何系で行く？気合入ってるんですよ。いつも同じキャラですよ。筋肉系で行くんですよ。はい。ということで、そんなこんなで、じゃあ次行きます。行きましょう。はい。雷調査隊員、おしんこと、おしんこと、おしんこと、山本慎一です。本日も1時間よろしくお願いします。揺れない。ありがとうございます。今日ね、やっぱりそのどこに行ってきたの？その温泉っていう、さっき今日はね、栃木の方に。栃木、いいですね。家参りました。栃木の何温泉なんですか？いいですよ。いいんか。ちょっと覚えてない。覚えてない。はい、でもちゃんと行ってきたんです。今日ね、あの襖をね、この年になってさ、あのちょっと騒ぎすぎて、あの障子を破ってきた。ちょっと申し訳ございませんでした。百当番、百当番。ちょっと謝ってきたよ。はい、いや、謝ってきた。ボーンってやってきた。ボーンのことじゃないんですよ。おかしいよ、こうやって。大丈夫です。大丈夫です。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。さあ、次の方、どうぞ。はい、チャンネナビーム。サバタレ、はい、チャンネナことをチャンネナことチャンネナこと岡田玲奈です。よいしょー。やだ。すごい。そもそもチャンネナビームって何ですか？いつもブログでやってるんですよ。チャンネナビームを最後につけてるんですけど、はいはい、マーク考えたのこれ。R に見えない？R に見えませんね。そういうことね。そうそうそう、ここだけ、ここだけ。なるほどね。それをね、ちょっと来週もね。はい。まあいつなくなるか分からない。分かりました。多分5分後には忘れてますね。はい。まあ続けていく。ということで今日も3人でお届けします。お願いします。あ、ちょっと、あ、絡まれてる、絡まれてる。すいません、お客さん、ちょっと、お客さん、ちょっと今、生放送中なんで。私も出てるよ。いるよ。よし、よしよし。メガネっ子さんじゃワンワン、おー、いつねあんこと、いつねあんこと、いつねあんこと、針谷いつきです。よろしくお願いします。はい。したよ、いつもいたの、お客さんのと思っちゃったわ。普通にさ、普通にね、着席できるポジションやのにさ、わざわざもう絡んできたよね。実際ね、ちょっとこの久しぶりのツバが被ってるでしょ。今この被ってますけど、4枚4枚いるよ。はい、ということで、形でみなっちはね、本日も学習の方で、ね、すので4人でお送りさせていただきます、はいはい、早速ですが、チャッターさんがね、ずっと入ってきていただいております。ありがとうございます。エレンさん、エレンさん、エレンさん、本当にありがとうございます。はい、ゲストさんもね、ちゃんとこちらでは把握しておりますので、ぜひともポチッと
ポチッと入ってきていただけると、はい、先ほどね何人かねやっぱり、ね、入ってきていただいてるんですけどもね、うん、ちょっとね、はい、電波とかもあるかもしれないんですけど、うんうん、ちょっとめげずにこうめげずに行きましょう。お願いします。来てください。はい、お願いします。はい、はい、ということでね、しんちゃん、今日はどこに来ているのかな。そうですね、はいはい、まずそこからお伝えさせていただきます。はい、はい、先週、はい、先週の金曜日調査させていただきました、うんうん、こちら、はい、来ました、ドン、マンチズバーガーシャックさん、はい、こちらマンチズバーガーシャックさんのご紹介で、うん、本日調査させていただきますお店がこちら、はい、ダダーン、はい、来ました、はい、ファーマーズチキンさんでございます。やった、やった、パチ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 、はい、勝ち点さんをちなみに調査させていただきます。はい、住所の方もねちゃんと載ってるんですけど、はい、お願いいたします。はい、はい、お読み上げます、うん、東京都、港区芝 4-5-15-106、はい、東京都港区芝 4-5-15、 ちょうど1階になりますので、はいはい、すぐ分かります。あ、分かりますね。はい、はい、お電話番号もちょっとね上に載ってますんか乗ってますか乗ってますか03-3457-0707、はい、03-3457-0707、ファーマーズチキンさんを本日調査させていただきます。今日はあの、はい、ね、町田第2回目ということで、違う、変わっちゃった、地名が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 変わっちゃった。いやでもね、結構ね本当に田町、結構普段から行かれますか皆さん。いや、うちね、ちなみに先週が初めて上陸なんですよ、はいはいはい、今回第2弾っていうことでね、もう本当にね、たくさんね、本当美味しそうなお店もやっぱありますよ ね、でこちらも今回のね、はい、田町チキンさん、はい、店内見てください、ちょっと、ね、田町さんパンできますかね、でおしゃれですね、ドルドルね、はい、ドルもあったり、レッドコメットマックさんが入ってきていただいております。ありがとうございます。肉にそそられてきていただいたレッドコメットマックさん、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。素晴らしいですよ、ね、これ、お肉、はい、お肉プリプリな感じで、はい、匂いもすごいいいですね、はい、ということで、まあ、お名前からしてね、ファーマーズチキンさんということですので、はいはい、まあ、鶏肉がたっぷりとありますけど、しっかり、チキンの丸焼き、そうですね、はい、そうですよ、はい、ロティサリーチキン専門店ということで、はい、じゃ丸ごと1羽、はい、素晴らしい、鶏の丸焼き、素晴らしい、こうやって目の前でこう見るのって実は初めてかも、うん、あ、僕も初めてですね、丸焼きってあんまり、しかもカウンター越しに見えるから、もう僕だってこれだけでビール何杯かいけますもん、わかる、超いい匂い、はい、ということでしっかりと、はいはい、あのファーマーズチキンさん調査させていただきます。はい、こちらね、いろいろね、あのメニューもございますよ、はい、ロティサリーチキン、こちらね、はい、読んでいってください、チャンネルな、はい、はい、こちらです、ロティサリーチキンはですね、チキンプレート、はい、チキンプレート3種類ありますね、はいはいはい、そして煮込み、鶏もも肉のワイン煮込み、うんうん、そしてグリル、自家製スモークチキンのグリル、そしてホットサンドイッチもありますね、サンドイッチまで、サンドイッチまでありますね、自家製スモークベーコンと、これ気になったんでグリルチキンとチェダーチーズ、はいはいはい、美味しそうですね、ちょっと細かくメニュー、そう、ライスとねトーストも大盛り100円で、あ、はい、だってね、もうこれからの時期、うん、例えばクリスマスとかさ、はい、もうぴったりのお店なんじゃないですかね、はい、鶏の丸焼き、はい、やばい、パーティーシーズンね、そうそう、到来するので、はい、だってね、もう本当にね、はい、外にいるだけでもチキンの匂いがすごいしてくるんですね、すごいすごい、そうですよ、近くに来た時にね、うん、もうあ、すぐあるなみたいな、絶対わかりますよ、はい、絶対わかります、絶対わかります、はい、入ってきた時はお腹すいたってずっと言ってたもんね、お腹すいた、いい匂い、はい、はい、ね、いろいろお話もね、聞いていきたいなとは思うんですが、お持ち帰りの方もね、はい、はい、されております、そうですね、今まさにね、はい、お客様がいらっしゃってね、はい、続々と入ってきていただいております、はい、飲み物の方もお店の方にはございますね、こちらですね、はい、こちらどう、はい、やっぱりビールですよ、はい、ビール、はい、ビールから、はい、ビールから、焼酎もあるんですね、モノサーとかね、あとワイン、はいはい、もありますね、はい、そうそう、ハーフボトルもあるんですね、うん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 、いろいろありますね、はい、そう、お酒も飲めてね、うん、でもね、これだけじゃなく、ね、ちゃんとね、はい、おつまみもあるんですね、そうなんです、こちらにしっかりとおつまみの方が、はい、タッピーメニューの方もございます、あ、いいね、スモークベーコンのグリルとかね、いいですね、あ、ハラペーニョもある、ハラペーニョの普通にさ、めっちゃプライベートハラペーニョみたいな、やばーみたいな、はい、
まあ、いろいろ調査させていただきたいなと思っております、はい、ね、状況を見てね、先生さんも、ねはい、お呼びさせていただきたいなと思います、ね、チャッターさんも入ってきてますよ、はいはい、じゃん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 飛んでいただけると、ね、嬉しいなと思います。はい、いや、いい匂いがするな。いや、本当に良い香りですね。さあさあさあ、ということで、はい、はい、早速お呼びいたしましょうかね。はい、大丈夫かな。大丈夫ですね、はい、忙しいから行っちゃいましょうか。お呼びしましょう。はい、はい、それでは大丈夫ですかね。 OK です。はい、はい、かな。はい、本日調査させていただきます、うん、はい、ファーマーズチキンさん、ハマチ店さんの店長さんをお呼びさせていただきたいと思います。はい、店長さん、店長さん、よ、イケメン、どうも、よろしくお願いします。お願いします。はい、あ、せっかくなんで、どあ、その間から仕込みしながらちょっとやります。あ、よしよし、素晴らしい、ありがとうございます。はい、今ね、仕込み、ちょっと質問の方もさせていただいてもよろしいですかね。まあ、まず、はい、簡単にカメラに向かってこちらお店さんの自己紹介とお願いできますでしょうか。はい、自己紹介、こんばんは。こんばんは。隙間からの感じがすごくいいですね。ファーマーズチキン田町店店長の砂川と申します。去年のですね、はい、4月にオープンしました。4月にオープン、去年の4月、はい、去年の4月ですね。で、今に至るわけなんです。はい、見てください、今ちょっと仕込みをされてますよ。来月のですね、はい、12月の上旬に今度新しい品川区の西小山ってところにあります、はい、あの駅があるんですけど、はい、そちらの方にもう一店舗出店します。やった、素晴らしいですね。すごい。あ、じゃあちょっとね、いろいろ、じゃあ我々も一度質問させていただきますか。うんうん、はい、はい、もともとこちら鶏の丸焼きということで、うん、専門のお店ということで、もともとその鶏の丸焼きはそのすごいやっぱ前々から気になってたというか、このお店をやるに至って、ね、鶏の丸焼きがすごい好きだなとか、そういうのはあって、このお店を、僕の場合はですね、社長がいるんですけども、はいはい、社長の方と知り合ったのが、前働いてた店が同じ田町にあるんですけども、はい、こちらのお客さんとここのお客さんが一緒だったんですね。そう、で同じ地方出身で、あの同じ東京ってことで紹介してもらって、うん、まあ、それから知り合ってって感じになるんですけど、今年の5月に僕は帰りました。あ、きっとね、あの美味しい料理に、うん、あの素敵な店長さん、いや、はい、あの映っていただいたんで、うん、早速入ってきていただきました。オカポン東京さん、はい、オカポン東京さん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、はい、はい、こちらはね、店内でも食べれるし、でテイクアウトもできるっていう、もう本当にもうホームパーティーとかにもぴったりなんで、お店ですよね、本当に。しかもすごい駅近だから。そう、駅近です、ね、そうなんです。すごいから近いですね。ちょっと買って帰るのもいいですね。あの、田町駅の、あの JR の田町駅からでも徒歩5分、あの永久出口三田線、はいはい、三田駅の永久出口から徒歩1分すぐございます。徒歩1分、近い、近かったですね。近かった、うん、おー、はい、ちなみに店長さん、はいはい、ちょっと素朴なこと聞いてもいいですか。いいですよ。あのロティサリーチキン、いいです、ね、ロティサリーってどういうことなんですか。素晴らしい質問ですね。フランス語でローストですね。英語で言うローストロースト、ローストロティサリーってやつです。じゃあ今も、ね、ロティサリーされてるじゃないですか。いろんなロティサリーチキンがあると思うんですけど、マレーニュガルドも思うんですけども、はい、テスト味の方はフランス風、フランス風、フランス風と言いますと、そうですね、フランス風ってなんかハーブした、ハーブ、ハーブ、なるほど、ハーブ、香りがすごいいいですね。だからこそ、すごい香りがね、2種類のハーブをこう使ってマリネして作っていただきました。やつをこのロースターという機械で焼いてます。絶対美味しいですよ。すごいこれやっぱ何、やっぱ何時間とか何分とか、その時間はあるんですか。約1時間ぐらいですね。1時間じっくりこうローストされた、ロティサリーされた ね、はい、ロティサリーナウですよ。そうですね、ロティサリーナウですね。うわ、うまそうですね。見てるのがもう楽しい。見てるの楽しいね。ありがとうございます。はい、ね、豪快ですね。豪快、はい、うん、これ本当に丸々1匹も頼めるし、4分の1にしたりとかも全然で
できるわけですもんね、はい、もう用途に合わせて、はい、それはもうお持ち帰りに至っても、まあ、できます。あ、そうなんですか。お弁当ですごい丸ごと1個お弁当で素晴らしい。じゃあ4分の1ずつをみんなで分けて、一人寂しいクリスマスをみんなで過ごす。あ、バカ野郎。みんなでは食べないんだ。みんなでワイワイ。そう、分けて持ち帰る。ここに食べてる。1はね、ちゃんとね、はい、テイクアウトして、ね、みんなで楽しみましょうよ、クリスマスさ。ねえ。はい、みんな一人身なんでね。はい。ということで、うん、早速なんですが、はい、まあ、いろいろお話もね、うん、店長さんにお伺いしながら、うん、店長さんの方進めていきたいなと思います、はい、店長さん恐れ入ります。はい、はい、こちらあのファーマーズチキンさんしっかり調査させていただきますので、こちらファーマーズチキンさんのおすすめなメニューを調査させてもらってもよろしいですか。はい、あ、なんかチキンがですね、2分の1のサイズ、チキンの2分の1サイズ、素晴らしいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。いやすごいよ、だって、まあ、こちらね、ちょっとね、僕今チラシ持ってるんですけれども、うん、このね、チラシ持参でね、はい、オールドリンクが一杯無料なんですよ、10月末まで。終わっちゃった。終わっちゃったんですけども、でこんなね、チラシには本当に、たまに特典とかもあるんですよね、こちらのチラシとかも。そうですね。はい、いいですね。素晴らしいですよ、本当に。はい、いや美味しそう、ね、まあ、ロティサリーね、結構僕ね丸ごとね一匹のチキンってそういうね、その丸焼くそういうのを出すお店はちょっと初めてなんですけども、まさに それプラスロティサリーっていうのはどういうお味なのかっていうのもね、すごい気になりますよね。はい、専門店っていうことで、丸焼きってね、やばいね。そうそうそう、3種類も入ってるってね、どんな香りがするんだろう。でも香りすごくいいです、うん、すごい香りとね、はい、味が楽しみですね。お待たせいたしました。ありがとうございます。すごいよ、すごいボリューム。え、これ2分の 1? 2分の1です。大きい。これプラスご飯かトーストがついてっていうセットですね。これ、あ、そうなんですか。ご飯ライス定食的な形で、定食的な感じで、すごい美味しい。だからあれじゃないですか、先ほどもね、うん、あのね、やっぱりそう、ちょっとお腹すいたなって思ってさ、うん、一人でこうねパッてきてさ、うん、ね、そう定食な感じで食べてもいいし、うん、お酒もあるのでさ、ちょっと飲みたいなっていう時もさ、全然さ、うん、もうチキンとしてさ、マジ美味しいんで、うん、マジ美味しい、マジ美味しいんで、方々がね、うん、すごくこう見てて、こっちの店見てるから、それはね、やっぱいい香り、そういい香りするから気になりますよ。そうですね。ありがとうございます。ということでこちらの方、ちょっとこちらのロテサリーチキンのこう2分の1のサイズ、今からちょっと調査させていただきます。はい、よろしくお願いします。おー、それもやっぱ、まるまる1匹を使われてるからこそ、ボリュームがすごいですね。すごいですよ、ボリュームが。すごい。もうさ、切ってくれてる時もすごいいい音してる。そう。なかなかない定食だと思います。ですよね。豪華な定食ですよ。よしやね。まず、隊長の方から。よろしいですか。はい、調査していただきたい。皆さんフォークとナイフで、ね、フォークとナイフで食べて、食べられたんで、手で、まあ、豪快にね、豪快に、はい、じゃあ、失礼しますね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。見て、香りがすごいね、やっぱり、ね、ハーブの香り、あ、すごいね、ハーブの鳥さんのこの香、こっからです、すごい、ずっと伝わります。ハーブのこのね、香りとね、お肉のジューシーさがね、すごい伝わります。じゃ調査してみます。やばい、うわ、柔らかっ、うん、めっちゃいい匂い、今いい匂い、うーん、すごい、すごい、ハーブの香りがもう口の中に広がりますね、こちら。でお肉がね、ジューシーで、なおかつね、塩加減もちょうどいいんですね。でハーブのね、すごい、ハーブはね、すごい鶏のね、旨味を引き出してる感じがします。おー、これは美味しいですよ。やばい、ハーブとかも、はい、やっぱりこう、種類もいろいろこう、試されて、試されてっていう感じですよね。今の味に行き着いたって感じ。いや、こだわりの一品ですよ、本当に。すごいよ。いや、これは見てください、ジューシーでしょ。すごい、肉汁がすごい、ここに入れて。いい、食べちゃって、はい、クマちゃんすごいいい匂いしてるもん。いい匂いしてる。この体がいい匂いしてる。すごいね、プルプル。プルプル。いただきます。うわ、すごいよ、やばいよ。ジューシー。
しいし、プルプルジュワーで、うん、塩加減もちょうどいいし、確かにくまちゃんの言ってたのプラス、うん、なんかね、嗅いだだけでいい匂いだけど噛んだ瞬間にもっとふわってくる。そうなんですよ、一気に広がるね、香りが、むさぼりついてる、女性がこういうむさぼりついてる様のいいのもなんかなかなかいいんですよね。なかなかね、こちらね、はいはい、ちょっと驚きですよ。こんな大きいの、こんな大きいのよ、2分の1ついて、はいはい、大きいですよ。2分の1チキンプレート、はい、ライス、オアトースト、はい、サラダ、ローストポテトついてますね。はい、ついてますね、はい、1100円。えっ、1100円、すごい安い本当に。だからもう定食を食べる感覚でも来れるってわけですよね。すごいですね、なかなかないこのお値段。この量、そうです、この量プラス、うん、そういうね、トーストのバゲットとかご飯もついてるんですよ、はい、これで1100円ですよ。なかなかね、僕ね、普通にこう生きててロティサリーチキン、ね、あの僕初めて聞きました。結構本当にね、貴重なんじゃないですかね、東京ではあんま食べれない。これ一人で来ても全然大丈夫、大丈夫。一人来てね、こうやって軽くてフラッと来てさ、お腹空いたなって時にね、ちょっと1名の、1名様の方が多いですね。あ、逆にそうですか。でも本当ね、お店の雰囲気も含め、一、うんうん、人でこう気楽に来れる感じですね、うん、感じで。じゃあちょっとね、はい、ちょっとじゃあチャネナ、あ、チャネナっていいですか、はい、座ってください。やったー、はい、お腹すくでしょ、皆さん。一番大きいところいただきます。あ、あん、皮、皮がね、すごい、ハーブの、おいしい、これ香りすごいね、柔らかー。部位違うけどどうなんだろう、ね、そうですね、部位違います、お肉の感じと。ここすごい柔らかいですよ、多分私ちょっとあの一番ここは柔らかいかなと思って攻め食べちゃったんですけど、なんか弾力がありそう、うんうん、チキンなの、チキンなのに溶ける、はい、チキンなのに溶ける、チキンなのに溶けるってすごい、なんかちょっと変な表現かもしれないですけど、それぐらいふわっふわなんだ、うん、鳥って感じより、なんかふわって、なんか本当にハーブはどんな香りですか。いや、ハーブ、なんか私結構意外だったんですよね、はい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 、あの見た目と、うんうんうん、あ、ちょっとイメージと、イメージとすごいね、うん、食べた時の香りが違って、うん、なんかなんだろう、なんだろう、おシャンティ、こういうのさ、似たようなの食べてちょっとレモン風味だったりとかは結構あるじゃないですか。はいはいはい、僕もそれはちょっと、でも普通にそう、ハーブのいい香りがふわってね、楽しめるっていう、レモンとかないのにすごい、でな、皮だけでも大好きって食べれるっていう感じがする。これ全然ね、ご飯にも合うし、お酒にもね、うん、合いそうですよね。はこれはダイスが欲しくなる。そうですね、そこ、うん、気になるの、気になります、はい、正直、はい、うん、このまま食べるイメージあっても、うん、ライスとってどんな感じなんやろうとか思って、じゃあちょっとしんちゃんちょっとね、そうそう、はい、ライスに合うのかっていうのも、ね、しんちゃんそこ調査してください。よし、かいね、絶対これ注文しちゃうよ。いや、これ美味しい、すごいですよ、お肉。 いただきますね、はい、ケーキみたいな大きさね、ケーキみたい、本当に。ライス欲しくなるね、ライス欲しくなる、お待ち、あ、お待ち、お待ち、すごいいいタイミングで今ライスが登場したんですよ。しかも口の中に残ってるからまだこれで食べれるすごい。え、これ、あのね、これね、僕ね、結構ね、うん、お肉食べて5分ぐらい経ってるんですけど、まだ口の中でね、お肉の旨味がすごい広がってるんですよ。すごい、すごい。この味だけでライスいけます、ね、普通にいただいちゃってもいいですか。なんかライスもちゃんとつる立ってて美味しそう。そうですね、一緒にも、あ、また美味しそうに食うね。たまりませんか。これめっちゃ合う、合います、パンにも合うなって思う、素朴に。おー、やばー。今口の中に残ってるから、これでライス、僕今の状態でも全然食べれるんですよ。食べれる、はい、食べれる、食べれる。なんだろう、これハーブのね、うん、あれなのかな、作用のかな。ハーブもさ、ずっとなんかや、こうじっくり焼いてるわけじゃないですか、はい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 、凝縮されてるんじゃないですか。なるほど、すぐには消えないんですよ、だから中に染み込んでますもんね。だから1時間で、ね、この手間暇かけたさ、お茶をね、そう、お肉自体がね、うん、本当にすごいホロホロする、その柔らかさの中で、まあ、塩分であったりこう、はい、塩気であったり、そのハーブの香りっていうのが入った瞬間、ブワーって、うわ、
かですね。的確なコメントですね、しんちゃん。すごい、本当に。ちょっと素晴らしい。いいですか？ご飯と一緒にね。はい。ロティサリーチキンちょっと、油でも全然ご飯いけますよね。ツヤがすごいのよ。中がすごい潤ってるっていうか、いい油分で。わかるわ。美味しそう。どうですか、隊長。そこの顔になるんですよ。ボンジュ？え？フランス語。ボンジュ？でもいいよね。なんかさ、まるまるやってくれてるからさ、いろんな部位があるじゃないですか。はいはい、だからジューシーなところもあるし、さっぱりしてるところもあるし、一人で食べてもこうくどくないですよね。そうやんね。部分で違うんですかね。はいはいはい。はい、僕今チキン食べて、ね、ご飯食べてじゃないですか。またね、チキンのね、いい油とね、ね、そのハーブのね、うんうん、その香りとかね、全部このご飯に絡まってさ、うん、これまたね、いけますね。なんか一度で二度楽しめるっていうさ、うん、その、もう本当に、もうそれこそ一石二鳥ですよ。だって、これだけに。これで、これで1100円ですよ。そうですよね、そうなんですよ、もともと。それが、不思議で仕方がない。そうだ。本当に。大丈夫なのかな大丈夫。ギリです。ギリです。ギリです。ギリじゃないよ。普通に素朴に心配してるって。すごい。そんなギリギリのところを攻めてね、はい、私たちの喜びを満足を満たしてくれると。そうですね。最高ですね。はい、最高です素晴らしい。ポテトもついてるし、美味しそう。ね、そうそうそう。こちらあの、ね、ファーマーズチキンさん、お休みっていつになるんですか？日曜祭日です。日曜と祭日。日曜祭日。それ以外は？行かないです。あ、素晴らしい。はい、営業時間の方は、月曜日から金曜日が、はい、昼の11時半から2時まで。あ、っていうことはお昼も食べれるってことですか？お昼も戦争ですよ。戦争ですよね。戦争ですよね。テイクアウトで。見たい気までなねえ全な並んでんじゃないのかなと思ってだってそうですよね。えランチでお弁当っていうことですよね。すごいよ。例えばさ、これ OL さんとかのサラリーマンの方はね、やっぱりさ朝ね午前中仕事してさ、やっぱねなんか疲れたなと思ってさ、これ食うとさ、もうこれ昼からも頑張ろうって気になるよね。本当に絶対なんか行こうっていうのを黙りそうやね。だって自分が先書いたら確かに争奪戦ですよ。なんか友達同士で、あそこ行くで。トントントンで、髪やかしながら。コンビニ行ってきますとか言っときながら、行くで。でも、これすでにお年ですわ。あのね、めっちゃ並んでる。並んでる。そこで会っちゃったりしてね。いや素晴らしいですね、本当に。いやすごい。素晴らしいすごい美味しい。何の油使ってるの聞きたいですよ。それは言えないかな。ハーブの。ハーブの。ぶっちゃけ僕も知らないんですよ。店長さんも知らないぐらいの企業秘密なんですよ。社長だけが知ってる。だけが知ってる。もう、いやー、聞かないようにしてる。あー、なるほど。あえて聞かない。徹底されてるのがいいですね。こちら、ファーマーズチキンさんは、はい、こちら、あの、田町店さんということなんですか？はい。何店舗ぐらい結構次の店舗で2店舗目です。ああ、すごい、はい、で、西小山の方、その品川区の西小山の方の店舗は、テイクアウトオンリーですね。テイクアウトオンリー、はい、オンリーっていうことは、お店で食べれるのはここだけっていう。ここだけ今本当よ、今すごい。これポテト、ポテトね、はいはい、はい、調査してくださいね、ポテトね。ごめんなさいね、おしんが食べた。うふう、なんかこんがり。大丈夫、いつね、若干震えてるけど。大丈夫、大丈夫、はい、いただきます。はい、柔らかい。なんかもう塩加減も上手なんですね、多分チキンもだけど。ちょうどいい。あ、ちょうどいい塩加減。普通に揚げてる感じです。カメラさん、ここ映せますか？そうそうです。僕も気になったんですけど、油が落ちていくんですけど、はい、その油をこう使って、染み込ませていく。すごいんだけど。すごい。1時間かけてね、こうね、ロティサリーされてるね、チキンのね、この油が。だからか。そうなんです。なんかね、はい、普通のジャガイモとかと違って、ちょっと黄色っぽいなって思ったの。はいはい、染みてるんだ。そういうことか。
旨味がすごい。そうですよ、下でね、酢に揚げてるんじゃないんですよ、染み込ましちゃってるんですよ、油で染み込ませてるじゃがいも。それを焼かれてるやばい、うまいなこれはね。正直ね、ポテトって言われるとね、ちょっと こっちのイメージになってたから。長いポテトね。そうすごい、じゃがいもの香りも行きつつ、はい、ちょうどいい塩加減で。これはめちゃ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 、はい、凝ってますよ、うん、はい、やばいね。これもちろんこのポテトもお昼にも食べれる。あ、もちろんです、もちろんです余すことなく。メニューはもう全然変わらないので。あ、もう変わらない、はい、変わらないっていうのもいいよね、なんかね。やばー、素晴らしい。これさ、うん、素朴に、しかもサラダの量多いと。サラダとチキンも合いそうだし、普通、なんか申し訳程度なんだけど。申し訳程度申し訳程度がっつりなんだけど、がっつりさ、ここはさ、ね、でも野菜とかと一緒に食べる、本当に、ね、野菜とチキンと、うん、絶対合いますよ、絶対合いますね、うん、ドレッシングもね、すごい、うん、うん、さっぱり、あ、さっぱり、なんかすごいフルーティーな香りしますね、あの野菜ですか、ドレッシングが。ああ、これも秘伝のドレッシング。あら、すごいね、うん、これちょっとね、本当にチキンとまたよく合いますよ、うん、うん、すごいね、秘伝尽くし、秘伝尽くしですよ、秘密な、はい、店長さんも知らないっていう、知らないっていうね、あ、何使われてか知らないっていう、すごい気になってる、気になったけど知らなかった、うん、いや、そりゃね、こっからどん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 広がっていきますよ、はい、ハーマーズチキンさん、ハーマーズチキンさん、素晴らしい、全部が全部、あ、新しくなったさん、キャプテンマーベラスさん入ってきて、ありがとうございます、ありがとうございます。はい、隊長、しんさん、チャンレナ1年、こんばんは、こんばんは、こんばんは、本日調査させていただいておりますお店、はい、こちら、じゃじゃん、ファーマーズチキンさんでございます。はい、はい、駅の方がね、JR の多摩地駅、ベルト方5分、三田線、三田駅、永久出口より徒歩1分でございます。はい、はい、ね、ロティサリーチキン専門店、はい、ということ で、ね、こういう形でね、鶏の丸焼き、はい、ドーン、1時間かけてロティサリー、はい、ですね、ピースピースピース、ね、はい、いいですね、はい、はい、そして今その、うん、ロティサリー、ちゃんと言えへん、うち滑舌悪いロティサリーチキンをいただいております、はい、こちら2分の1のサイズのね、はい、でライス、トーストつきまして1100円っていうことでね、やばい僕もちょっとポテト、ちょっといい鶏の旨味がしっかりついたポテトちょっと調査しようかな、ね、そのポテトの発想がすごいね、すごい、ね、うん、本当にフルに鶏の旨味を使おうと、うん、すごい香りします、あ、鶏も、ね、あ、いい匂い、ちょっと意味が違う感じになるけど、気持ちはいい匂いする、僕がいい匂いする、すごいね、食べた人もいい匂いになるっていう、食べた人がいい匂い、美味しいわこれは。あ、マンチズバーガーさんのちょっとプチ情報、プチ情報、はいはいはい、マンチズ、マンチズバーガーさんの先輩に当たると、先輩に当たると、先輩に当たると、あ、社長ですね、あ、社長さんが、なるほど、はい、先輩にそうです、そうです、その移動販売の時、そうです、はい、ね、あ、なるほど、なるほど、いや、切磋琢磨、そう、そう、お休みやったからね、そうなんですよ、お休みだったんで、はい、先週調査させていただいたマッチバーガーさんも、はい、こちら、はい、あの田町駅の方に徒歩10分でございまして、はい、移動販売をされてるハンバーガーショップ専門店というか、うん、ハンバーガーのお店にこだわったんですね、もともとね、はい、はい、そちらの先輩と社長さんがね、はい、なんかいいね、前いいね、先週はね、そのビーフだったじゃないですか、今回スキンっていうことでね、ねええ、実際移動販売はどれぐらいされてたかご存知ですか？結構長かったみたいですよ。あ、そうで、なんかそういうのもあって結構あの次回次できるお店とかは、はい、テイクアウトのお店とかそういう感じ？いや、まあ、どうもともとテイクアウトメインでっていう、あ、はい、気軽にあのいろんな方に食べていただける、ね、ということですよね、お持ち帰りしていただいて、それは持ち帰りもある、僕も魂、ね、に引っ越したいな、私も、ね、はい、コルネお姉さんも入ってきていただいて、はい、ありがとうございます、こんばんは、はい、素晴らしいね、
いや、美味しいわ。美味しいですよ。2品目。え、2品目。あ、2品目。いいんですか？2品目。なんだろう、気になる。ドキドキするよね。はい。なんですかね。絶対皆さんお腹空いてきたでしょ。いや、お腹空いてますよ。僕も本当にさ、あの、もうできることならね、もうむしゃむしゃ食べたい。全部食べたいんだね。全部食べたい。全部食べたい。あ、これは何でしょうか。これはですね、鶏の赤ワインの目。赤ワイン煮込みやってた。香りがすごいんですよ。うわー、すごい。あ、いい。こちら赤ワインと、ね、さっきこっち、ロビサリ、こちらのチキンも、あ、また別です。あ、別で。はい、もも肉。うん。へぇー。これもまたね、手間暇かけてそうな感じですね。ね、はい、うん。こちらが、はい、はい。850円。え、850円。はい、これもライスと、え、どっちか選んでください。ついて、はい、あ、ついてる、ついてる、ついてるよ、ついてる、ついてる、ついてる。じゃあ私ね、こちら早速ね、調査しちゃうと思いますよ。すげえ、すごい、すごいよ。見てください、見て、見て、見て、ほら、この美味しそうなね、赤ワイン煮が出てきたからね。かわいい。ね、レイヤさん、はい、レイヤさん、はい、入ってきていただきます。ありがとうございます。こちら今から私がですね、鶏もも肉の赤ワイン煮込みを、うん、はい、調査したいと思います。はい、いただきます。いい匂い。うわ、全部いった。あ、ちょっと熱かった。すごい、色がすごいよ。言葉にならない。ね、うん、煮込まれてるじゃないですか、うん、やっぱね、すごい細部にわたってね、赤ワインのね、そのね、煮込まれて、その、あの、スープがね、しっかりとね、染み込んでるんですよ。で、それプラス、鶏もも肉のジューシーさ。どんな感じ？大人な味な感じ？いや、でもこれ、大人な、ね、感じて、やっぱその赤ワイン煮込みとか言われるから、だと思うじゃないですか。違うんですよ、これね、多分子供も大好きです。うん、ね、あ、本番始まる前とかもね、すごくあのお子さんらも一緒に家族連れに、はいはい、並ばれてたりとかしておりました。キャプテンマーベラさん、赤ワインを使っていますが、赤ワインの味はお肉に浸透していますか？浸透します。もう細部にわたって浸透してます。はい、でもきっとお子さんも全然、お子さんも大好きですよね。はい、素晴らしい。じゃあちょっと、はい、玉ねぎ、玉ねぎですね、すごい染み込んでトロトロですよ。玉ねぎさんもトロトロですよ、はい、透明やもんね。透明です。うん、すごいよ、分厚いね、透明、すごい。じゃあちょっとね、いや、じゃあ調査してください。調査してください。何食べよう。味はさっぱりしてますか？と、味さっぱりしてます、意外と。でもね、お肉はね、ちゃんとね、旨味もあるの、旨味と脂身もあるんだけど、すごいさっぱりしてるんですよ。はい、全然くどくないです。はい、見てください、プルプルですよ、本当に。じゃあ、はい、いただきます。はい、どうぞ。はい、柔らか。そう、柔らかいでしょ。すごいね。今もうスッといけ、髪入れちゃいましたね。スッといきましたね。ガワって切れなかったりするじゃないですか。はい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 。ガワがプルンって切れて、ストンって切れる。ストンって閉じる感じじゃなくて、プルンってなんかもうキュッチ切れた感じ。すごいよ。これまたご飯に、ご飯に絶対合いますよ。ねえ。これ鶏肉自体は結構同じものを、あ、また全然、ま、もも肉を、あ、もも肉を、あ、そっかそっか。これご飯にめっちゃ合いますよね。はい、このね、スープあるじゃないですか、赤ワインのこのね、これをご飯にかけていくとめちゃめちゃ美味しいと思うんですよね。パンでさ、つけて食べても美味しそう。あ、パンつけて食べてもいい。そう、だから、そう、いろんな楽しみ方があるんですよ。はい、すげー。ね、一石二鳥です。一石三鳥じゃないですか。一石三鳥。はい、鳥だけにね。鳥だけに。そうそう、さっきから。え、店長さん、爆笑されてます。ありがとうございます。ありがとうございます。プルンって溶けるところで、ちゃんと肉としてね、残るところとね、すごい美味しい。メリハリがしっかりある。そう、それそれ。染み込んで。じゃあ、こちらちょっと、じゃあ、チャンネナ。チャンネナ、ちょっと野菜と一緒に食べていいですかね。はい。本当玉ねぎ透明よね。玉ねぎ見てください、これワイン色って見分けわかるかな。そうそう、煮込まれててって感じが。はい、こちらでね、いただきます。はい、調査してください。お、豪快ですね。いつになって、お、どうですか姉さん、どうですか。おいしい、おいしい、おいしい。お、ご飯、うまっ。ご飯とめちゃめちゃ、ちょっといいですか、コメントがないぐらい
らい普通に米だけにね。あ、うん、ちょっとなんだ今日ちょくちょくそれやるの。おいしい。おいしい。甘い。なんか甘い。玉ねぎ。玉ねぎ。うん、玉ねぎがいい加減になんかシャキって。シャキって音が聞こえたかな、聞こえないかな。聞こえませんね。聞こえ、シャキって言うんですよ。はい、シャキ、ふわこちらはですね、はい、鶏もも肉と野菜も一緒に煮込まれてるんですか。そうです、そうです、そうです。じゃあもうワインだけですね。ワインだけ入れて、水分は何も入れてない。水は入ってるんです、水は。え、水、ワインだけ、ワインだけ。絶対野菜から出る水分とか、そういうことですか。そう、それも全部合わせて。ほら見てください、もうすごい。私これも見た目となんか食べた時の味が違かった、ね、はい。ああすいません、すごい、ありがとうございます。玉ねぎ、玉ねぎ、はい、レッドコメントマック、はいはいはい、イケメンの隊長、イケメンそのおしんちゃん、うこんばんは、とこんばんは。うどん系の赤い彗星です、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。玉ねぎだけでもね、ご飯いける。玉ねぎ、透明。これ、唐辛子かな。好きです、唐辛子。どれぐらい煮込まれてるんですか。煮込み時間は1時間かかんないぐらい。1時間かかんなくてもこんなね、お味ができるっていうのがすごいですね。すごい。こんなに染み込むんだ。すごい。すごい。業務用パワー。ありがとうございます。さすがです。だから家ではできないんだよ。ここに来ないよ。ここにダメだよ。そういうことや。そうですよ、絶対そうですよ。こちらのお手伝いチキンもね、もう家では絶対できませんよ。できない。はい、なんかやろうと思っても全然もう途中で断念しちゃいますよ。ね、はい、そうですよ。しんちゃんこちら調査してください。いいですか。はい、ちなみに玉ねぎね、ちゃんと味が染みてて、はい、柔らかいんだけど、ちゃんと野菜のシャキシャキ感も残ってて、シャキシャキ、美味しい、美味しい、すごい。初めて玉ねぎだけでよだれが出た。すごい、素晴らしいですね。いただきます。はい、もう見て、油が鶏の、うわー、おいしそう。オケコッコ、どうですか。あ、ずっと見てるって。おいしい。どうですか。これね、はい、今さ、はい、ごめんね、ワインだけしかその水分的なものは使ってないって言ってたけど、はいはい、本当隊長も言ってたように、やっぱワインにって聞くとちょっと子供とか苦手になるんじゃないかなって思ったの。違うね。違いますよね。違いますね。はい、なんやろ。いい、そう。なんか旨味を本当に引き出させてくれてるっていう感じがして、うん、子供もすごい好きですよね。なんか和風っぽいですよね。はい、わかります、わかります。うんうん、そうですね、そうなんですよね。なんかすごい、なんなんでしょう、この、ね、赤ワインってさ、すごい洋風なものなんだけどさ、うん、そう、確かにね、店長さんがおっしゃるみたいに、本当和風っぽいんですよね。なんか素朴な味もしますよね。こんなにチキンにすると違うんですね。なんか味がハーブと、でもどっちも柔らかい、柔らかいですね。お野菜の温かみできっといい感じに甘くなってるんじゃないですか。そうやね、そうかもしれない。お人参もちょっとね、人参食べてもいいおしん、お人参も もうしっかり、もうほら分かります、僕もう見た目でも分かります、しっかり染み込んでるっていうのが、はいはい、和風っぽいって言ってましたが、アルコールの味はしますか。いや、しません、はい、全く、そんなことはない、はい、だからお子さんも絶対いける。本当ですよ。どうですか。めっちゃ柔らかいし、本当ですか。めっちゃなんか普通にご飯食べに行っちゃった。なんか申し訳ない、普通にご飯食べに行っちゃった。でもね、本当にね、やっぱりその本当に気軽にご飯を食べれるに来れるところですよね、ここは本当に、うん、あ、人参もすごいよ。どうですか。人参、その子供結構人参苦手な人多いですよ、きっと。はい、これ絶対食べれる。食べれます。食べるしかないじゃん。いけるかな。そう、実は人間はね、はい、苦手なの。でもお肉の旨味とか、うん、もうきっと入ってるんやと思う。へー、すごい、すごいすごい、甘さがすごい。色がね、染みて変わってるもんね、もうね。あ、そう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 、ぜひ調査してください。いただきます。はい、いや、ほんと人参って、うん、柔らかい、柔らかい、うん、うん、お味はどんな感じ。なんか変な臭みは消えてて、はい、そうそう、な、独特な、あ、なんかすごい甘い。あ、うまい。へえ。甘みが十二分に。
や本当これね、これも美味しい美味しい。甘いよ。素晴らしいですね。じゃがいもちょっと余すことなく調査しますからね。そうね。はい。しっかりと。こちらも一緒に煮てます。一緒に煮てて。染み込んでます。あ、じゃあこれはまた先ほどのやつとはまた違うタイプで。なんか、そうなんだ。なんか間違ってたらごめんなさいなんだけど、なんか肉じゃがを食べてる気分にもなります。ああ。本当にね、赤ワイン煮なのに、もう何度も言ってますけど、和風っぽいんですよ。わかるわかるわかる。そう。これ、日本人に日本人大好きですよ。みんな好きだと思う、はい。なんか懐かしい感じがしますよね。うん、いいですね、うん。でも、すごい甘いって言っても、なんていうの、砂糖とかそういう感じの甘さっていうんじゃなくて。野菜のね、甘さだったりとかね。家でやってみようかな。いや、できないんだよ。できないですか？できないんだよ。僕のここに来ないとダメなんだよ。はい、そうですね。こちらね、はい。電話番号とかもさ、最後ちょっとしんちゃん伝えてくださいよ、これで。そうですね。もしかしたら、はい、いっぱいになるかもしれないじゃないですか。はい。上の方にも電話番号書いてあります。はいはい。はい、本日調査させていただいておりますお店、うん、ファーマーズチキンさんでございます。はい。はい、電話番号をさっきのお伝えさせてもらおうかな。お願いします。はい、03の3457-0707 03-3457-0707 でございます。はい、はい、住所の方申し上げちゃってもいい？はい、東京都芝、港区芝 4-5-15、106でございます。はいはいはい、はい、駅の方が田町駅、 JR でしたら田町駅、都営三田線でしたら三田駅、永久出口より徒歩1分でございます。そうですね。はい、レッドコメントマックスさんが、はい、今日はチャンネナですかって。え？ちゃんといる、いる、いるよ、私もいる。お客さん今ちょっと本番中です。すいません。そうです。そうです。たまだだった。おそらく電話のことではないかと思いますと。びっくりした。そうですね、お時間の方がちょっとつきましたので、そのコーナー。視聴者の方もおっしゃってますけども。はい。あ、カルビーさんが揚げぽよって揚げぽよ揚げぽよー、うまぽよー、まあ、どしどしとね、今我々がね、こうやってね、生放送してる間にもお客さんがね、テイクアウトでたくさん来てもらいますよ。すごいですね。はい、ぜひとも本当に召し上がっていただきたいっていうか、これはちょっとか、もうなんか、いや、本当ね、雷、今までいろんな何件ですか、70、うん、もう80件近くまで多分行ってると思いますよ。させていただいてるんですけど、はい、本当に外れがない。外れないです。いやー、ない。一つ一つのお店が本当にオリジナルをすごく大事にされてるなという。本当にこだわってるお店が多いですよね、我々が調査するところっていうのは。ね、はい、これドーンドーンドーン行く。さあさあ、というわけで久々だと。はい、久々に久々ですね。はい、ということで、そうですね、もう一度ね、店長さんをお呼びしたいなと思います。はい、お願いいたします。店長さん、店長さん、お忙しいところすみません。お疲れ様でした。本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、そしてあのこの番組、毎週金曜日、東京の街であったり、東京にちなんだお店さんを紹介させていただいておりますが、はい、よければ店長さんのお知り合いのお店、友達のお店を調査させていただくことってできますか？大丈夫です。あ、本当ですか？ありがとうございます。ちなみに今、ちょっと全然大丈夫ですよ。はい、すごい、レイヤーさんがね、美味しそうだったからお腹減ってる、減ってしょうがないですそうですね、ついてくるっしょ、ついてくるっしょ、いつも美味しい、それ食べたくなるよ。もうだってもうひっきりなしにね、テイクアウトのお客さんたくさんね、ひっきりなしです、並んでますもんね。うん、これ本当ね、鶏のイメージをちょっとうちは覆された。うん、わかります。なんかご飯と一緒に食べる、うちなんていうの、グリルチキンとかだとちょっとイメージはしやすいけど、こういうローストしたロティサティチキンっていうものをご飯と食べるってイメージがあんまなかったの、正直。確かにね。まずね、あのね、このね、ロティサリーっていう言葉をね、今日ちょっと勉強になりましたよね。これ滑舌の勉強にもなる。あ、そう、ロティサリー。ロティサリー。ロティサリー。ね、言えないけどね。言えない。
フランス風ってね、最初 ね、 そうですね、フランス風のものとご飯を一緒にいいですよ、うん、意外だけどすごい合うわ。本当お弁当もやっておりまして、はい、ランチも やっていただいておりおり、うん、夜も食いからしてドンとドンとされてますよ。ランチメニューかのごとく、ね、お安くボリューミーで素晴らしいでございます。本当ね、たくさんの方もね、お客様今そうですよ、座られてて、ね、マイクもね、してますよ、はい、マイクも、まあまあまあ、あ、マイクさん、マイクさん、ありがとうございます。チャーダッツさん、はい、あ、チャーダッツさん、ありがとうございます。チャーダッツさん、ありがとうございます。本当にお時間の方がね、ごくごくと来てはいてますが、はい、まあまあ、ゆっくりゆっくりとこうしっかりとちょっと乗っていただきたいなと思っております。で、うん、はい、まあ、でもね、来週もね、どんなお店を、ね、紹介していただけるんだろうか、ね、気になりますよね。はい、じゃあもしよければ今の間行っちゃう、あ、もしかしていけるかな、はい、なんかさ、ちょろっと見えたけど、はい、持ち帰り用のやつもすごいね、もうケチらずにボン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 ボリューミーでね、すごい感動した。お願いします、お願いします、お願いします。さあ、金曜日チャーダッツさんが遅くなってごめんなさい、何を言ってるんですか、ありがとうございます、ありがとうございます。はい、別に食べる、いいね、冷めてもジューシーですね。お電話の間、うん、これはね、ジューシーでしょ、めってもすごい味がしっかりまるね、うん、あ、はい、お電話されてますね、あ、はい、すいません、今の担当の方に変わりますのでお待ちください。行きます、はい、お願いいたします。もしもし、お電話変わりました、雷調査隊の針ヶ谷いつきと申します。あ、こんにちは。あの、この番組ですね、毎週金曜日にいろいろなお店調査させていただいてるんですけど、今度金曜日調査させにしに行ってもよろしいですか？いいともいただきました、ありがとうございます、聞かせてあげたいぐらい、いいともいただきました、嬉しいですね、ありがとうございます。あの、質問なんですけれども、はいはい、お店のお名前を教えていただいてもよろしいですか？蒲田の居酒屋花花さんです。花花、いや、花花さん、ということは、あの、はい、最寄り駅は蒲田でよろしいですか？蒲田駅西口になります。はい、どういった料理を提供されてるんですか？チャーシューの麺を使った料理を、チャーシューの麺になります、ね、はい、チャーシューの麺、そうですね、なんか魚の方もですか？魚の方、力を最近は入れられてるらしいです。今度スタッフの方からあのまたご連絡いたしますのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます、ありがとうございます、失礼します、すごい、ありがとうございます、ありがとうございます、すごいすごい、チャーシューの麺、チャーシュー、ね、チャーシュー麺、はい、いつには仕事したなとカルビーさんが、ね、はい、はい、でも居酒屋さんでチャーシュー麺っていうのもちょっとね、なんかね、ちょっと気になりますよね、ね、気になる、はい、申し訳ないんですけど、チャーダッツさんが、はい、新橋でダッツしてます来てよ、来てよ近いですよ、近いですよ、近いですよね、はい、さすがいつにゃとキャプテンマーベラさんも言っていただいております。はい、ということで、あといつものね、そういつもの、ね、今ちょっとお忙しいところなんですけども、はい、店長さん、はいはい、それいります、はい、あの、こんなに素晴らしい料理をあの一人でも多くの方に私たちもこうお届けしたいなと、ご一緒にちょっと力になりたらなと思いつつも、はい、今こう見ていただいている視聴者の方に何か雷特典みたいなものをいただけると、しょうがないです、わかりました、おー、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、ですね、雷調査隊を見たと、はい、言ってくださったお客様ですね、はい、ディナータイムのみになるんですけれども、はい、中でイートインで召し上がってくれたお客様には、はいね、はい、ワンドリンクサービス、素晴らしい、ありがとうございます、ソフトドリンクも、もちろん、そう、ビールとか、全部全部素晴らしい、オールドリンク、中からワンドリンク、そうです、素晴らしい、ありがとうございます、すごい、だって、はい、だってさ、あ、期限の方ですか、うん、
勝手に決めちゃっていいのかな。ああ、もう、いいです。そして、1月末まで。1月末まで2012年の1月ってことですよね。責任は僕が取ります。さすがイケメン、イケメン、かっこいい。店長さんは沖縄出身、あ、よく来てますね、はい、あの砂川さんっていうふうにおっしゃったので、沖縄出身かなと。コラボもね、なんでもなんこれないさ、そこらにないさ、はい、素晴らしい。じゃあもう一度、はい、雷調査隊を見たで、はい、ディナータイムのお時間来ていただいて、こちらね、はい、イートインでね、召し上がった方に限りまして、ドリンクの方いっぱいサービス、2012年の1月末まで、はい、すごいよ、1月末までランクルナイサー特典です。ワンドリンクですよ、ワンドリンクですよ、1月末までワンドリンク、そうワンドリンクですよ、1ですよ、いいですね、はい、1、はい、チャーダッツさんが早速明日行こうかな、もう来ました、来て来て、本当に、そうですよ。ちなみにあのディナータイムっていうのは何時からですか。月から金が6時から6時から、はい、6時から、はい、何時、土曜日は5時から、土曜日は5時から、土曜日が5時から、土曜日は5時から、10時まで、10時まで、9時まで、はい、月から金曜日が6時から10時まで、18時から22時まで、はい、そして、土曜日が17時から、21時までですね、9時まで、9時までから9時まで、はい、で祝日と日曜日が祭日と、あ、祭日、祭日と日曜日、祭日があの定休日ということになっております。はい、クリスマスにテイクアウトしたいなと。いや、ぜひ、本当にぴったりなんでね、来週の月曜から受け付けてます。はい、来週の月曜から受け付けて、予約っていうことですか。今ね、こちらのね、上にもね、電話番号も書いてるんですけども、しんちゃん、もう一度住所と電話番号お願いします。はい、パーマーズチキンさんでございます。はい、電話番号さっき言っちゃうね。お願いします。03-3457-0707、03-3457-0707でございます。はい、絶対ね、まずご予約。それはやばいね。だからね、予約から早く、ね、そう、来週の月曜日からですね、予約を開始されますので、はい、ぜひこちら忘年会シーズン、忘年会シーズン、クリスマスシーズンに本当にぴったりの、はい、ぴったり。なんでぜひ皆さん、はい、お電話していただいて、そしてこちらね、お店にも遊びに来ていただいてね、ください。はい、本当に。ぜひぜひですね、これ。感動しました。そうですよ。はい、この安さと量と、はい、香りと、クオリティと、クオリティと。本当にこれあの、はい、彼女さん連れてきてもね、友達同士でもありやし、喜ばれますね、そう、家族でね、まあ僕は一人なんですけどね、私もみんなで来よう、みんなで来よう、楽しく楽しく、はい、はい、ちょっと待ってください、お値段以上の、お得感ですね、と。いや本当にそう、本当にその通り、本当にそう、素晴らしい、ということで本日はですね、はい、ハンマーズチキンさんからお届けしました。本日、はい、キュンキュンさんありがとうございました。ありがとうございました。さあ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 、はい、ということで、はい、あと何分ですか。あと2分ほど、はい、そうですね、はい、じゃあ、はい、こちらじゃあ T シャツの告知をしましょう。はい、今私たちが着ているこのね、雷調査隊の T シャツ、こちらが新しくなりました。今旧式なんですけど、はい、今から出ますか。せーの、ドン、入ってましたですね。はい。そしたら、雷調査隊の新、2011バージョンの T シャツが発売されました。appsold.com、appsold.com でぜひお買い求めください。いろんな色もございます。形もございます。ぜひ皆さん、ね、来てね、こちら年末をね、楽しんでいただければね、はい、こちらでは思います。よろしくお願いしまーす。はい。さあさあさあ、はい、そしてこちらね、一人一人の告知はもう、あれですかね。ね、はい、ね、あと4人とも、ね、そうです。アメブロやってるんで、はい、そちらの方で見ていただきたいなと思います。はい、ね、で明日、そうです。私と、はい、チャンネナー、はい、そして高橋みなみなっち3人揃って、はい、はい、明日のタイトル分かる、パンダの冒険、はい、正解でございます、はい、パンダの冒険という番組の方に出演させていただきます、はい、時間が15時から15時から16時までですね。なるほど、1時間生放送で、はい、はい、我々も出ますので、はい、ぜひとも遊びに来てください。はい、よろしくお願いします。詳しくは各自ブログやってますんで、そちらチェックよろしくお願いします。はい、ということで、はい、またね、来週の水曜日、13時、お会いいたしましょう。はい、雷調査隊でした。さよなら、バイバーイ。